は。こんにちは。斉藤さん、はい、私もちょっと野球のこといろいろね、もっともっと知っていきたいなと。そうだ、勉強しろよ、お前。勉強しなきゃいけないです。あれだよ、見てる人はいろいろ言われるから、ね、もうね、あいつ何も知らねえじゃねえかって。あいつ何も分かってないなんて、もう見られてると思います、うん、もう見透かされてるんで、今から勉強始めます。そうだな、なのでそれ大事だよな。そうですね、うん、姿勢は大事ですよね。大事大事。なので、なんかすごく基本的なことなんですけど、打法、うん、についてあのベーシックなものを教えていただけたらなと思うんですけど、まあ、今なんかこうフライボール革命だとかさ、うん、言って、はい、打法がこういろいろ時代とともに変化を、はい、してきてるんだよね。増えていってるんだよね、はあ、だから昔で言えばさ、うん、俺なんかもやったことあるけど、はい、ウォーレン・クロマティ、ジャイアンツにいた、うん、クロマティしてるでしょ、はい、とか、まあ、メジャーで言えばロッド・カルーとかさ、うん、ピート・ローズとか、はい、クラウチングってこうやってさ、こうやってかぶさって、はい、あの打つ選手が結構多かったんだよね、昔はね。で、俺もやったことあるし。あ、そうなんですね。それはこう高めを捨てて低めを打ちに行くという、まあ、大体ボールっていうのは低めに集まってくるボールが多かったから、はい、その低めを対応していくという、うん、ということでクラウチングっていうかね、まあ、そういうスタイルがまずはあったよね、クラウチング、うん、そのクラウチングの中でロッドカルっていうのがさ、はい、いてこうあってこうもう柔らかいんだよね、トーンと軽くで首位打者を取った人なんだけど、メジャーで、まあ、そういう人 の、 そのバッティングとかこうちょっと参考にしたことはあるよね。試して実際見るんですね、うん、でもな、感じはすごく良かった。良かったですか、うん、次は、はい、バスター打法ね。バスター打法、あ、バスターね、はい、バスター前の動画でもちょっとやったけど、ね、勉強になりました。バッティングって一番何が大事かっていうと、タイミング合わなかったらもう全然ダメなんだよね。まあ、恋愛と一緒でしょ、うん、そうですね、うん、いや、それでやっぱこうタイミングが下手な人取るのが、はい、で、こうピッチャーと動作とともにこう引いてきて打つという、はい、まあ大体こうなんて言うんだろうな、だからタイミングを取るのが下手な人が行う打法、はい、あの西武から、まあ、楽天とかソフトバンクとか、はい、いろいろ行った細川っていう選手がね、時々こうそういうバスター打法で打ってたよね、はい、真ん中でも平気で空振りする選手で、ね、そうだったんですか、うん、いや、タイミングの取り方がちょっと下手だったんだね、でもパンチ力はあってさ、バスター打法でホームランとか見てるしね。すごい、バスターでホームランいっちゃうんですね。そうそうそう、だからまあそういう選手もいるという、バスター打法ね、バスター打法、ね、はい、で、まあ一本足打法、ああ、それはすごい聞いたことあります。王さん、はい、このタイミングの取り方も、タイミングの取るのが下手な人が多い。やっぱ足を上げて来たと思って足を下ろすだけでいいんだ、はい、それでタイミングが取れると。うん、それと左、まあ 左だから左でやるけど、左足に体重をこう乗せといてそれをぶつけていくという、だからパンチ力も生まれる。そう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 、うん、だからそういったことで、まあ、フラミンゴ打法とも言われてるけどね、はい、一本足打法っていうのがあったよね。で、神主打法、神主打法、これは初めて聞きます。ちょっと待って、分かるだろ、構え、え、神主さん、おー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 、そうそうそう、合ってます。こう真ん中でこうやって構える人なんだ、はい、おー、手だ。俺らなんかベンチとか、まあ、例えば守ってて、はい、おー、神主来たぞみたいな、神主来た来た、いやいや、だからこうやって自分の正面でこうやって構える人、ね、なるほど、自分の正面で、そうそうそう、それを神主打法っていう。まあ、みんなね、タイミングを取るのにいろんな形を用いてるんだよね。模索しながらね、そうそう、いろいろ試してるんですね。だからここが合うんだろうね。真ん中ちょうどいいんですよね。はい、でね、タイミング取るときに腕が動かないとタイミングってリズムが取れない、リズムが取れないから真ん中に構えておいてこれで反動を取ってくるっていうね。まあ、落合さんなんかもどちらかというと神主に近かったよね。落合さんも神主だ。落合さんこうやって構えて、まあ、ちょっと右の方だったけど、うんうんうん、こっちの方に構えてたけど、まあ、こうやって最初の構えなんか神主に近いような、おそんな感じの構えだったよね。神主だ、神主だ、いいね。で、振り子打法、振り子打法、分かるだろう、伊藤選手、おお、そうそうそう、当てた。だからこう振り子をこう使う、うん、振り子を使ってタイミングを取りパンチ力を出していくと、うん、まあ、リズムだよね、一つのこう足をこう使いながら、
リズム。素敵。素敵か。なんか素敵。なんかイメージ湧く。イメージ湧きました。ああそう。うん、振り子だ、ね。振り子だ。はい。だから流行ったよね。え、イチロー選手の影響ですか。もう小さい頃なんか振り子だらけだもん、ね。フラフラしながら振り子になって。かわいい。いやちょっと待てと。さ、イチローはあれだけ下半身鍛えてるから、できるんだ。そう、振り子はできるかもわかんないけど、はい、お前こう振り子やりながらフラフラしてんじゃん。それなってないからねって。かわいいですね。うん、でもまあ憧れる選手。憧れますよ。でも真似ってすごく大事でね。うん、やるなとは言わないけど、フラフラしないようにやりなさい。振り子でも大きな振り子もあれば、小さな振り子もあるから、小さくしてごらん。ね、イチローって最初は ものすごく振り子も大きかったけど、メジャー行ってやっぱ速いボール、動くボールに対応するので、振り子もちょっと小さくしたよね。だからいろんな振り子があるから、だからあ、これが振り子だと思わないよね。振り遅れちゃう。あの、勘違いしない。なるほど。すり足打法。すり足打法。する。だからさ、抜き足、差し足とか。まあ例えばさ、はい、剣道とか、そういう人たちって一瞬のこう間をこう足で取ってるじゃん。そうですね。足とか、はい。それを大きく足を上げたら、遅れるでしょ。そうですね、上げてる間にタイミングが、だからこうやってこうやってリズム取ってタイミング取ってるじゃない、はい、で打つ時にパーンといくじゃない、お、はいはい、だからそういう感じイメージだよね。そのイメージですね、うん、はい、だからこう無駄をなくす、うーん、こうスッと足が出る、スッと足が出る、はー、そういう打法がすり足打法。なるほど、まだあります。天秤打法。天秤打法、はい、ちょっとやってみ、やってみ、天秤打法、うん、これはね、分からなくてもね、何もこすられない。相当昔の人だ。相当昔の人は分かる、うん、天秤打法、え、全然イメージ分かんないです。分かんない。バットをこうやって構えてた人がいる。え、こうやって左バッターだったけど、近藤さんっつってさ、まあ我々の太陽の先輩になるんだけど、そうでしたか。こうやって打つ時にスッとこっちに持ってきてパンと打つ。はあ、すごいユニークですね、うん、こうやってタイミング取る。これでタイミング取る。でもね、フリーバッティングでそれに近いことをやってるのが、こうやって取って、こうやって手と手を離して、はい、離してね、こうテイクバックを取った時にスッと構える人がいる、うん、これはね、何がいいかというと力みがなくなるんだ。まあ例えばこう構えて、はい、構えてじーっと構えてるとさ、はい、力が入ってくる。そうですね、ちょっとでこう肩とかにガチガチしてきますね。そうでしょ。だからそれをなくして、自分の柔らかさを出すためにこうやって取りながらスッと構えた人がいる。すごい、近藤さんっていう人はね。でもこれも一つの工夫だよね。種田のガニ股打法。お名前がついてますね、ガニ股打法。ガニ股、ガニ股はイメージですね。もうこんなやって構えてたからね。まあ足なんかこんなになってすごい、こんなだって、よく打てんなとか思ったけど。独特ですね。いやだけど、まあ、その構えがやっぱり一番しっくりくるんだろうね、うん、で構えってすごく大事で、はい、気が入る構えがなのか、うん、気が抜ける構えなのかってあるんだよ、やっぱり、自分のそのポジションで、はい、だから気が入るポジションで構えるというのが大切だよね、うん、なんかこうだらっと構えてるとさ、気が入ってこない。はい、そんな打てないですね。だから、だから自分のポジションってあるんだよね、気が入るポジション、はい、それがやっぱガニ股打法、ガニ股だったんですね。種田もこんななっちゃったんだろうね。なるほど、ひどかったけどね、ブサイクで。ちょっと、いや、ブサイクだね、ブサイクだったんだ。でもよく打ってくれたんだよ。ああ、俺はコーチ時代だから、 あいつがガニ股打法で来た。ああ、そうだった。最後、最後、はい、こんにゃく打法。え、はい、ちょっとイメージしてみる。こんにゃくの方もうふにゃふにゃ。おお、そうだよ。そう、もうね、もう ここでこうふにゃぐにゃぐ、こんなんだと。梨田さんって。梨田さん、あの日本ハムとか、はい、近鉄とか、近鉄も監督やったから、近鉄とか、はい、監督やられた人で、もうね、やっぱり力みたくないんだろうね。リラックスしたいんですね。リラックス、なるほど。もうこんにゃく、こんにゃくこんなってやってたから。だからそういうのも、はい、でもね、やっぱバッティングってさ、やっぱ一つの工夫から、うん、まあ、タイミングがあったりだとか、はい、力みが取れたりだとか、やっぱりさ、スポーツで一番
まあ、打席で一番、まあ、打席スポーツにイコールするかな、うん、やっぱりさタイミングリズムと、うん、やっぱ力を抜くことってすごく重要な要素じゃない、大切なことじゃない。そうなんですね。やっぱ何でもそうだけど力みが一番無駄というか無駄、うん、ダメじゃない、はい、だからそれをいかに取るか、天秤でもそうだよね。なるほど。こんにゃくでもそう。いやいや本当にだからそういうことを、はい、まあ、いろんな工夫をしてた人たちが、やっぱこうやって名称に残るような打撃方法っていうことだからね。編み出してらっしゃるんですね。まあ数もっとあるけどね、あるけどちょっとキリがないですけど、うん、でもちょっと絞ってね勉強になりました、はい、紹介しました。だから参考にするのは、はい、もうとにかく自分のスタイルでいい、自分の形でいいから、タイミングと力みをなくすようなポジションはどこなのか、はい、それによってプラス気が入る構えは何なのかということを見つけると、はい、自分にとって一つの構えができると。はい、まあ、以上勉強になりました。はい、私もじゃあ気を、ね、緊張しすぎちゃうんでちょっと気を抜くってことを意識しながら。ありがとうございました。こんにゃくで終わるの最後。はい。